最悪な夜に出会った野良猫に心も体も奪われた。今日の食事も豪華だった。こんな店よく知ってるね。何年か前によく来てたんだ。ねえ、もうすぐ終電なくなっちゃうね。するとスリスリと近寄る一匹の野良猫。男は思い出すあの人のことを。数年前、何もかもがうまくいかなかった頃、この町で男は途方に暮れていた。おい、気をつけろよ。すいません、こんなとこ来るんじゃなかった。迷子の子猫ちゃん、何かあったのかや。どこかふざけた様子だけど、俺の話を聞いてくれる女性。君、お名前は？三宅です。お姉さんは？野良猫ちゃんって呼んで。野良猫。そう、人間に化けてるの。俺も気が参っていたのか、不思議なお姉さんに心が癒されていく。よし、今日のご主人様は君に決めた。ついてきて。何を？私と一緒に嫌なこと全部忘れよう。この続きは動画の概要欄から確認してほしい。